チュリチャンネルです。超大型台風9号バービーは6日の午前6時20分頃ロタ島を通過しました。レオン・ゲレーロ知事、ジョシュ・テノリオ副知事およびグアム政府のパートナーは超大型台風のバービーの影響でグアムが引き続き警戒態勢レベル1にある中、7日の夜明けから島全体の状況を評価する調査を実施する予定です。合同情報センターは6日夜、公共事業局、グアム市長協議会、その他のグアム政府機関が初期評価に参加すると発表し、初期評価では道路状況、インフラ、公共施設、公共事業への影響、瓦礫、洪水、その他の危険を評価し、一般市民にとって安全な状況かどうかを判断します。住民は COR4 に関する公式発表があるまで自宅待機するよう指示されました。当局は移動を制限することで、調査チームや緊急対応チームが安全に危険箇所を特定し、道路を清掃し、必要不可欠なサービスを復旧させることができると述べました。すべての軍事基地は熱帯低気圧に対する警戒態勢レベル1を維持しており、7日の午前6時からマリアナ統合地域とその施設は本格的な復旧段階に入り、緊急対応チームと評価チームが被害状況を評価し、危険箇所を特定し、復旧作業を開始します。洪水、倒木、切断された電線、土砂崩れ、その他の暴風雨による被害のため通行不能な状態が続いており、当局は復旧作業が始まるまで住民に対し屋内にとどまり、道路に出ないよう引き続き呼びかけています。グアム警察によりますと、シェル、イーストハガニャからタムニンのアルパンパビリオンまでのルート1海兵隊道路の一部区間は公共事業局が瓦礫の撤去と安全な通行路の復旧作業を行っているため、現在通行止めとなっています。当局は状況の変化に応じて最新情報を提供するとし、ピティにある港湾アクセス道路11号線も嵐による瓦礫のため通行止めが続いています。公共事業局とブラック建設は安全が確保され次第、道路の清掃作業を開始する予定です。グアム水道局は給水サービスの復旧作業を進めるにあたり、島民全員に節水への協力を呼びかけています。現在、アガナハイツ、バリガダ、チャランパゴ・オルドット、デデト、マンギラオ、シナハニャ、ジョーニャの複数の地域で水圧が低くなっています。空の便では AB ウォンパット国際空港のウェブサイトによりますと、同空港発着のフライトは本日7日までほとんどが欠航となっています。概要欄に現在欠航となっているフライト情報を貼っておきますのでご確認ください。日本からわずか3時間半のアメリカンリゾートグアム。皆様もぜひグアムに行ってくださいね。